リリックの大冒険。僕はリリック。5歳のヘンゼルくんとママとパパでいつも遊んでる。でも今日はヘンゼルくんの入学式。家に一人ぼっち。そうだ、外に出かけてみんなに会いに行こう。お庭に出ると仲良しのひよこさんがいたよ。こんにちは、リリックくん。どこかに出かけるの？こんにちは、ひよこさん。家に誰もいないから散歩しに行くところだよ。そうなんだ。僕も一緒に行ってもいいかな？もちろん。横に並んで歩くと危ないから後ろについておいでね。ひよこさんも一緒で寂しくなくなった。道路をお散歩しているとくるみをかじりながら道路を渡っているリスさんを見かけたよ。ブーン。危ないところを助けてくれてありがとう、リリックくん。次からはちゃんと車が来てないか確認しながら渡らないとダメだよ、リスくん。わかったよ。助けてくれたお礼にこれをあげるよ。リスくんからコロコロ楽しいくるみの殻をもらったよ。リリックくん、僕も一緒に行っていいかな？もちろん。元気いっぱい、リスくん。ふわふわしっぽがかわいいね。池の近くを散歩していると、うさぎさんがアプアプ溺れていたよ。助けなきゃ。うさぎさん、これに捕まって。うさぎさんはぷかぷかくるみに捕まって池から出られたよ。よかったよかった。ありがとう、リリックくん。お礼に素敵なところに連れて行ってあげるよ。素敵なところ？どこだろう。気に入ってくれたらチャンネル登録と Twitter のフォローをお願いします。